皆様こんにちは、水木夏実です。デビューしてからあっという間に今年は7年目を迎えさせていただきます。18歳でデビューいたしましたので、年齢もなんと25歳になろうとしています。今年は2月の27日、この日に新曲を発売させていただきました。8枚目のシングルです。舞台が岩手県になります。道のく恋歌という一曲は岩手県の郷土品の南部風鈴というとても美しい音色のする風鈴、そして雨とかそういった音風景を感じていただけるようなとても美しい一曲になってます。そしてカップリング曲はガラリとイメージが変わりまして、八金祭り歌という一曲、高知県を舞台に歌っています。高知県で鳴子を使ってとても有名な、よさこい祭り、これをテーマにして歌わせていただいてます。私自身も学生時代、茨城県出身なんですけど、この学生時代は友達と一緒に、おみこしを担ぎに、たくさんのところにお邪魔してたので、そういったお祭り好きの私の血が騒ぐ元気いっぱいの曲になってますので、ぜひともこちらのカップリング曲もたくさんの皆様に歌っていただけたらなと思っております。道のく恋歌、そして八金祭り歌、ぜひ応援してください。水木夏実でした。ありがとうございました。